明日は何が何でも何が何でも絶対にチャンピオンになります。このベルトは離さないんで明日は注目しててください。以上です。
反則ですから捕まないでいいですか、限定の対象になりますから、ね、お願いします。30対28、青王様。ジャッジ西村、30対28、青王様。ジャッジ白崎、30対27、青王様。以上判定3対0をもちまして、勝者青コーナー王様
ビジュアルだったっすかね。いや、3ラウンド目になんかこの前の試合の終始戻っちゃった感じ。そう、3ラウンド目から急にセコンドの声が聞こえたくなりましたね。そうだね、下蹴れって言ったんだけど、1、2ラウンド目まではしっかり聞こえてましたね。打ち割りもしっかりできた。そうっすね、3ラウンド目乗っちゃったんです。止まりちゃいました。僕はダメだったっていう細かい、もう大きいのにもうほとんどないんだよ、見て細かい点違いから、あの最後の入るわけ本当にもう全然見えてなかったです。全然見えてなかったです。何もらったか、リュウジさんに言われて気づきました。いや、あそこで、いや、ぶっちゃけもうあそこで、はい、蹴った大阪がちょっとあっぱれって言うしかないから。いや、全然見えなかったですね。フミヤも11年前からずっと同じ思いで何度もしてきた。そういう経験して強くなれるから、このまま防衛し続ける方がめちゃくちゃ難しい。学びも少ないからさ、ここからだ。そうですね、いや最後の敗は自分がっていうところはあります。あと3ラウンド目前に出てきてたところは、前回は出てくる場面とかはなかったんで、は違うかなっていう感じです。本当にめちゃくちゃ練習は今回にかけてしてきたんで、とりあえず今は、何が間違いだったかのかがちょっとまだ分かってないんで、もう一回その試合見直して反省できるとかしてって感じで、またやっていきたいなと思ってます。それではこれより表彰式を行います。はじめに中村浩平さんにチャンピオンベルトが贈られます。タンタンファイトクラブチームジョーカー第何代ですかこれ。第7代クラッシュチャンピオン、ライト級クラッシュチャンピオン大沢文也です。まずジムのみんな、サポートしてくれたトレーナー、代表たちみんな本当にありがとうございます。本当にありがとうございました。それからスポンサーの方たち、応援してくれてる友達、後輩、先輩、仲間も全員、本当に本当にありがとうございました。初めてクラッシュのベルトに挑戦したのが10年前で、そこからタイトルマッチ取れずに、挑戦者トーナメントも決勝で負けて、世界トーナメントも決勝で負けて、またタイトルマッチもまた負けて、全部1番取れなかったんですけど、ようやくチャンピオンになりました。でもこれはチャンピオンになったら言おうと思ってたんですけど、僕ライト級チャンピオンになりました。クラッシュのチャンピオンになりました。でも僕の同じジムに同じ階級ですごい強い選手が一人います。あそこにいる龍河です。龍河、まあ今年か来年ベルトかけてタイトルマッチしましょう。はい。うちのジムで一番、めちゃめちゃ一番強い寺島ひかるが、多分これから先65キロでガンガン上行くんで、まあ僕のことはみんな全然覚えなくていいんで、うちのジムの寺島ひかると龍河のことを皆さん覚えて帰っていってください。お願いします。今日は皆さん応援ありがとうございました。あと 62.5 キロで優勝、タイトルマッチ予想で俺が負けるとか言ってた選手、みんなクソくらい、俺がチャンピオンだバカ野郎。ありがとうございます。ちょっとね、奥足がね、切れねえわ。あの右ストレートが、はい、怖かったっすよ。
でもなんか、いや、お前も最初言おうとしたんだよ。でもさ、ほら、まだ発表はダメだと思って。でもこれ出るときにはあれ出てるから、まあ、その時は大丈夫だ。6月引かれタイトルマッチだからみんな頼めよ。俺なんかもう比べ物なんないから、ね、いつもボコボコされてるよ。いやいや、でも練習で出してたじゃないですか。もうあれ出してるよ、はい、だから俺まぐれじゃないっしょ、はい、だからなんか狙ってたというよりも感覚で、そうそうそう、体が覚えてる。俺だからハイキックマジで狙ってない、はいはい、感覚マジで感覚でも一番感覚で当たるじゃないですか。そうだね、最高です。やったぜ、最高だぜ。いいよ、ナル君一緒に。はい、97年間や。はい、これ前の前か。一回二人チャンピオンし。あ、そうだね、一回二人と。はい、チーズ。一回でしょ。女が泣いてんのやろ。はい、チーズ。それ多分疲れますわ。まあでもかけてる思いもそうですし、もともと試合は負けちゃいけないもんですけど、まあ、今回ばかしは、負けらんねえなっていうのがすごいフミヤ君から伝わってきて、試合前の緊張とかもすごかったんで、だいぶ今回の試合はタイトルマッチっていうのはやっぱりすごい、まあ、大きいものなんだなっていうのは近くで見てて思いました。流れっていうのはすげえ大事なのかなと思うんで、この流れしっかりいい流れ持ってきてもらったんで、俺はしっかり続くだけかなって感じです。今日以上に熱いものを見せようと思ってるし、今日以上に戦い技術力で戦えていけたらなと思います。俺がもっと完成度高いものを見せてしっかり食ってやろうと思ってるんで、楽しみに待ってください。よろしくお願いします。お願いします。いやもう嬉しいですけど、まだ全然現実ないっすね。現実じゃないみたいな、夢みたいっす、みたいな。でいや嬉しいっすよ、めちゃくちゃ嬉しいっすよ。俺めっちゃはしゃいでたでしょ、はい、初めて見ました。やばかったよ。これ俺嘘じゃなくて、光に聞いたら分かるけど、俺試合終わった後ほんと多分20分30分ぐらいで普通になるよね。20分でポーカーっすね、いつも。そう、20分で終わったらもう携帯もポーカーとか言ってるの。ほんとそんなレベルだよね。やっぱ修士はね、まあ、いろんな後輩がいるんですよ。他のジムとかにも顔もう長くやってるんで、まあ、他のジムの後輩とかやっぱ生意気な、ね、やつはいっぱいいるけど、やっぱ修士は人としてちゃんとしてるなっていう感じですね。人間としてちゃんとしてるやつだなって感じです、はい、もちろん上を目指していきたいし、うん、何よりも年齢は数字だよって、年齢はただの数字だよってことをみんなに言いたいです。30歳からでも全然いけるぞっていう感じです、はい、もちろん上目指します。これからもだから応援してもらいたいです。でも本当にうちの僕のことを覚えるよりも、まあ、寺島ひかる、あと龍華、この二人のこと皆さん覚えていってください。お願いします。俺なんかよりも全然もう話にならないぐらい上に行く二人選手なんで、よろしくお願いします。はい。